で慈しんで導く力っていう章があるんですけど、はい、人はそれぞれに生涯を共にするインナーチャイルドを抱えて生きてますと。自分の援助者を成長させずにいると、このインナーチャイルドの養育と世話は常に他人任せになってしまう。この援助者はインナーチャイルドの欲求に注意を払い、その子が傷つけられたり無視されたりしないかに目を光らせていますと。援助者はインナーチャイルドがどんな存在であろうとも無償の愛を注ぎ続ける。自分に対してお風呂に入って温まりなさいとか、ココアを飲みましょうとか、はい、面白い本を持ってベッドに行こうよとか、で気晴らしになるような楽しい活動を提案したりもすると。助言を行い、困難な状況にうまく対応して前回よりも数え傷で済むような方法を見つけてくれることもあると。内なる援助者の流儀には、その人の親や人生における親代わりの存在の行動パターンが反映されているものだ、断定ですね。なんで皆さんの中にいる援助者は、はい、大概親とか、はいはい、そういったものの行動パターンが反映されていると、うん、動揺するたびに食べ物を与えられていた人は、自分自身も突如として牛乳やクッキーが食べたくなったり、はい、親が子供を なだめるときに与えそうな食べ物が欲しくなるかもしれないと。抱きしめてもらっていた人であれば、人のぬくもりを求めるかもしれない。養育はしてもらっても適切な助言をしてもらわなかった人は、新たなスキルではなく心の慰めを求めるかもしれない。あ、僕かもしれない。もうすごい自己啓発の本読んで、はい、まあ、どこかで捨てたんですけど、心の慰めを心の慰めをね、はい、あのマーフィーに求めてた時代はありますよ、はい、マーフィーとかカーネギーとか、はいはい、ひとりさんとか、はい、わかる。助言はしてもらったが慰めは与えられなかったという人は、はい、物事への対処の仕方を改善することは得意でも、自分を慰める力が十分ではない可能性があると。親から十分にケア してもらわなかった人は、足りない分を補おうとしてマスメディアから世話のイメージを吸収する。例えば機能不全家庭で育った人間が世の中であふれかえると、完璧主義者が親とはこうあるべきだと唱える像が理想となって、テレビや映画や小説の中で登場し、また事態をさらに複雑にしているのが、テレビで目にする援助者のイメージがコマーシャルとかドラマとかいろんなとこに登場して、それは購買意欲に結びついている点だと。人から気遣ってもらいたいという切実な願いが消費行動に帰着してしまうので、その欲求が一時的に影を潜めることはあっても解消されるまでには至らない。自分が食べ物、品物、アルコールとか金銭を渇望していることに気づいたら、自らが良い親になって自分を気遣ってあげる必要があると。つまりそうした渇望の陰に潜んでいる真の必要性を見つけ、根本的な原因を解消する方法に取り組むか、あるいは取り組む上で力になってくれそうな人やものを見つけるということだと。内なる援助者がそれほど有能な場合でない時は、外界に手本を求め、その人物を模範としながら行動することが重要。それだけでも自分を気遣うという健全な欲求感覚が呼び覚まされますと。何かをこれ今大事なことを言ってましたね。はい、はい、7月15、16、17日に、はい、あのアマゾンプライムデーってあったじゃないですか、はい、僕あの時ねもう毎日1時間ぐらいずっとアマゾンを見てるんですよ。はい、はい、何かに取りつかれたように、はい、でふと気づくんですよ、はい、お前は本当にこのアディダスのスーパースターが欲しいかと、はい、いやお前靴箱を見てみろと、はいはい、何足入ってると、うん、なんかね、はい、僕は何か歪んでます。はいはい、でなんて言うんでしょう、かっこいい大人になれば、はい、いいみたいなところでそのアマゾンのプライムを、はい、なんか必死に見てる、はい、みたいなところがあった気がしています。いわゆる母親らしい対応はされなかった。まあ、なんかこの僕あまり毒親とかって言いたくないんですけど、はい、まあ、親も人間ですし僕も人間ですし、はい、僕が将来子供に何言われるかも分かんないですし、はいはい、しかも親切な人を上辺の優しさとか言うような母
母親だったから自分が援助者になれるイメージができないと。まあまあさくらさんも こじ出してますよね。はい、はい、まあ、多分通用しなくなってくる、あ、このアーキタイプの話でいくと多分通用しなくなってくると次の手を成長のために手に入れるみたいな話ですからね。はい、はい、お金に困っている人ほどそういうセールなどに取り憑かれてるって聞いたことがあります。ここで買っとかねば。そうで、ここで買っとかねばで株をパンパンって買って、はい、今暴落してるんですよ。はい、買った瞬間に僕の株は5万の価値を失うみたいな、はい、お金お金言ってるくせに今でも株高なんじゃないですかの時に買っちゃうんですよね。はい、でバッて下がったんですよ今。あ、今の話、今の話、はいはいはい、例えば、まあ、このこじらした例を見てみると、はい、例えばこの仕事が、まあ、悪い状態で家に帰り、はい、惨めな気持ちで帰る。そうするとあなたの援助者がこうやって声をかけてくる。大丈夫よ、はい、熱いお風呂に入って体を休めたらの時に、この内なる戦士が健全であれば境界線の監視に目にしながら気分が落ち着くまではお前を責めたり動揺させたりしそうな相手には話すんじゃないぞと声をかけ、安心して話ができる相手を教えてくれるはずだと。だがこの内なる戦士が心を病んでいるとすぐに戦いを仕掛けてきて、お前の力不足だ、悪いのはお前の方だ、いつかこうなるとあれほど警告したじゃないか、みたいなことを責めてくると。援助者が健全であればその時点で好戦士に声をかけてくるだろうと。もうそれぐらいでいいでしょ、人のせいじゃないわ、あの手の上司は人の使い方を知らなかったのよ、みたいな。内なる援助者は私たちを慰めるだけではなく、人生に投げかけられた試練や難題から何を学べばいいかっていうのを見極めるのに力を貸してくれると。慰めるだけでまた私たちを成長させてくれない援助者は、イネーブリングという言葉で紹介されている行為を実践しているのかもしれないと。例えばこのアルコールや薬物に依存しているパートナーは、依存を容認するようなやり方で相手を世話することがあるようだと。アルコール依存症なのに、まあ、お酒飲んで飲みたいなら飲めばみたいな、はい、この現在の時点の事態の収拾を図って後始末するっていうことしか考えてないので、この依存した今度は依存症の人間には全く向き合ってなくて、その時ただ対処するだけ、はい、みたいなやり方も してると。またこれは相手を依存状態に押しとどめる助けにしかなってないですね、みたいな。でまたそう考えると、子供を慰めるだけで過ちから何かを学ぶことができるように促さない親も、生きるためのスキルの向上を促し結果的に過ちの回数が減るように導くっていう務めを怠ってますと。だとしてもこの務めは戦士ではなく、疑いの余地がないほど高い関心を示してくれる援助者が果たすことが重要だ。それはなぜなら、子どもたちが攻撃されているのではなく支えてもらっていると実感できるからだ。繰り返すが、援助者の多くはこの務めをうまくこなせないまま、攻める相手を見つけることに関心を持つっていう戦士に後を任したり、慰めの言葉をかけるだけでほとんどの問題に関わっている潜在的なスキル不足に言及することがないと、はい、この援助者に求められるのは、発達段階に応じて、まあ、実際の子供もそうですし、内なる子供の養育をすることだと。例えば内なる子供が幼児の時に抱きしめたり、あやしてくれたりしてあげればいいと。8歳になった子供にはじっくり話を聞いてあげたりとか、ちゃんとその子たちの成長に応じて求めていることを子供にも、はい、インナーチャイルドにもやってあげる、はい、で16歳にもなれば、はい、お前ならうまく対処できる、はい、でインナーチャイルドにも、にも、はい、あっていうところだと、はい、で他人を気遣う力があれば自分の内なる子供、特にこの世には心から安心できる場所など存在しないって言ってる孤児をも
慰めることができると、はい、他人に愛情を持って接して安全な場所を提供してあげるようにすればその分だけ孤児もそのような場所が存在するかもしれないみたいなことを思う。ただし他人の世話ばかりで自分の世話をおざなりにしていると孤児はこんな結論を出してしまうだろうと。なるほど、安全な場所は確かに存在するらしい。だがこれは自分のための場所じゃないようだみたいなと、はい、なので、まあ、自分の世話もちゃんとしてあげましょうねってことですね。なるほど。なんでまあノーっていうことも、はい、それはなんて言うんだろう、その人の成長のためにじゃないですか、の援助の形だと、はい、まあ、ここにも書いてありますね。空想の世界、エクササイズとして空想の世界を広げて自分にも限界があると気づいた場面を思い浮かべてほしいと。あなたは人に与えることによって自分が殉教者になってしまう場合や相手にもできること、相手が自分ですべきことを押し付けられそうになった場合はノーってちゃんと言えるようになっていると。続けて、あなたが慌てて救助に駆けつけなかったからこそ元気に活躍している人々もいると。最後には、はい、自分自身を慈しんで養育している場面を想像してみよう と、他人にしているように自分にも優しくしてあげましょうみたいな、はい、自分にももがコツポイントじゃないですか。自分にもってことは、はい、違う人もいますもんね。相手に、他人も、はい、まあ、なんか人に自分を犠牲して人に尽くしがちなわけじゃないですか。でもそうすると、まあ、相手には良くない影響を与えるみたいなところですよね。自分の成長も自分に対してもちゃんとそういうケアしておかないと、自分の欲求も満たしておかないと、はい、だから自分も他人も全てに優しくの状態ですよね。 そういう他人への優しさも、はい、まあ、それはダメだよっていうのも優しさですよ。まあ、本質というか、はい、っていう話と、あとこう他人にばっかりじゃなくて自分にもインナーチャイルドも癒しましょうっていう話じゃないですか、うん、で、まあ、書いてあるのは、はい、関心の領域を広げていきましょうって書いてあるんですね、はい、自分、はい、人、はい、そうすると結局は地球ってなってくるらしいんですよ、はい、でそこまで地球全体に気にかけた上で自分のコミュニティを大切にする、はい、っていう行動をする、みんながそれをやっていくと、はい、自然に良くなっていくはずだと、はい、綺麗事ですねっていうのが出てくるんですけど、はい、あ、みんなができればそれは良くなるでしょうねとは思いますけどね隊長も今、はい、コチが出ましたよはい、はい